プリキュアの皆さん、おはようございます。マルバービー先生、おはようございます。るさあ皆さん、席についてくださいね。およ、マルバービー先生のお顔がいつもと違うような、なんだかお顔が太った気がする。ダメだよキュアミルキー、年頃の女性に太ったとか言うのは絶対ダメだよ。昨日はあんなお顔じゃなかったのに。一晩で何かあったのかしら。顔がぷっくり膨れちゃってるけど。先生太りましたねとか言うのはすごく失礼なことだよね。そうね、きっと本人も鏡を見たでしょうから気づいていると思うし。あー先生、今日なんだかすっごく顔が太ってますね。一晩でそんなにブクブク太っちゃうなんて、昨日何かあったんですか？ちょっとキュアスター、そんな風にズケズケ思ったこと言うのは失礼だよ。何が？みんなだって気になってるでしょ。それを聞いたところで、私たちが先生のあの太ったお顔をどうにかしてあげられないのであれば、どうして太ったかを聞くのは無責任なことだと思いますよ。でもみんな絶対気になってるじゃん。しくしくしく。あ、アルバービー先生が泣いちゃった。やっぱり私太ったわよね。気遣ってくれてみんなありがとう。ワルバービー先生、急にどうしてそんなまん丸なお顔になっちゃったんですか？実は昨日10年間片思いしてた人に振られちゃったの。10年間も片思いしてた人に？とてもかわいそうる。ねえ先生、どんなことがあったのか私たちに詳しく教えてくれませんか？いいわよ。私の破れた恋を皆さんにお伝えしましょう。それは、昨日のことでした。昨日、学校で仕事をした帰りに、ああ、今日の夕ご飯何にしようかな、とか思いながら帰ってたら、あら？あそこにいるのは中学校の頃の先輩。春と王子じゃないですか。中学校の頃から私、春と王子のことずっと大好き。今日ここで出会えたのはきっと何かの運命ね。うじうじぐずぐずしていつまでも告白できない勇気の持てない私に、きっと神様が告白しろと言っているのだわ。よし、今から告白してくるわよ。春と王子先輩。おや、君は？中学校の頃の後輩、ワルバービーさん。春と王子先輩、実は私、あなたに言いたいことが。僕に言いたいこと？一体何ですか？実は私、春と王子先輩のことがずっと好きで好きで。私と付き合ってください。僕と付き合う？実は、僕には誰にも言えない秘密があって。秘密？はい。あ、くんくん、くんくん。何か匂う。僕の大嫌いな匂いだ。秘密って一体何ですか、春と王子先輩？それより君の口から僕のとっても苦手な匂いがするんだけど。君、お昼ご飯、何食べた？私、今日のお昼ご飯は、ニンニクたっぷりの餃子と、ニンニクたっぷりの餃子？ニンニクをたくさん入れたラーメンを食べました。ニンニクたくさんのラーメン？ごめんよ。女性にこんなこと言うの失礼だと思うけど、僕は口からニンニクの匂いがする女の人が苦手なんだ。ググー！君はとても綺麗だから、きっとこれから素敵な恋ができるよ。ニンニク好きな男性と出会ってください。では僕は急いでいるので、これで。ニンニク臭い。ニンニク臭いって言われて、振られちゃった。これまで美容に健康に気をつけていた私だけど、振られてしまった反動で。ショックだわ。10年間も大好きだった春と王子先輩に振られてしまうなんて。よーし、こうなったら今まで美容のために食べなかった特大ポテトチップスを食べてやる。バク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 。はぁ、おいしい。振られたショックで私はポテトチップスを行方食いし、面白い。美容のためにいつもは10時に寝るんだけど、昨日は朝までテレビを見て
ああ、面白い。寝っ転がりながらポテトチップスを、何袋も、何袋も、何袋も食べ続けていたら、ポテトみたいにまん丸なお顔になっちゃったってわけ。そっか、それは大変でしたね。さ、私の話はおしまい。みんな授業するわよ。なんだか先生かわいそうれん。あんなに顔がパンパンになるまでポテトチップスを食べるだなんて。しかも先生の目、ちょっと腫れてたよ。だいぶ泣いたんじゃないかな。先生このままだとブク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 太って健康にも問題が出てきちゃうよ。そうね、先生の婚活にも問題が出て大変ですわ。授業なんてしてる場合じゃない。私たちが先生の悩みを聞いてしまった以上、みんなで解決しましょう。先生のダイエット作戦開始。いいね、そうしよう。優しい生徒を持って私は幸せ者だわ。ダイエットって何すればいいのかな。そうね、私たちはダイエットしたことないからわからないわ。あ、そうだ、動画を見てるそこのあなた、ダイエットって一体どうすればいいと思う？コメント欄に何をすればいいか私たちに教えてね。コメント欄に書いて、みんなダイエットどうすればいいか教えてくれると嬉しいな。ふむふむ、なるほど、そうすればいいのか。よし、ダイエット作戦開始。まずはお外で走ってもらいます。私走るの苦手、メイクが崩れちゃう。走ればそのほっぺたのお肉落ちるんよ。頑張って。わかったわ、頑張って走るわ。それトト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 ト。あら、半分のお肉が落ちたわ。顎もすっきり。よかったるん、この調子るん。次のダイエット方法は食事制限。先生はいつも学食で餃子とラーメンばかり食べてるから。だって餃子とラーメン好きなんですもん。今日は餃子とラーメンをやめて、ヘルシーに果物だけを食べてみてね。お昼ご飯に果物だけ？ラーメンと餃子にニンニクがないとお昼ご飯を食べた気になれないわ。そのニンニクが原因で振られてるのよ。フルーツを食べると肌がツヤツヤになるよ。お肌がツヤツヤ。わかったわ、今日はこの桃だけにすれば。パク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 。おいしい。あ、あら、もう片方のホッピーからお肉が落ちたわ。やった、ダイエット大成功よ。ありがとう、私の可愛い生徒プリキュアたち。元に戻れてよかったね。そうね、だけど売られた心の傷はまだ治らなそう。先生知っていますか？世界的には男性の方が女性よりも6000万人多いと言われてます。約37億6000万人男性がいるのです。その中から先生が選べばいいんですよ。選び放題ですよ。世界にはそんなに男の人がいるの？じゃあもしかすると私が10年間ずっと大好きだったハルト王子先輩よりも素敵な人がいるかもしれないってこと？はい、そうです。ハルト王子先輩よりもずっとかっこよくて、そして先生のことを大切にしてくれる男性がきっと見つかりますよ。そうだよ先生、ダイエットしてこんなにも綺麗になったし、きっとそのうちいい人が見つかるんよ。今の先生にはもっと素敵な人がお似合いよ。餃子もラーメンも大好きな先生を受け入れてくれる人が現れるよ。みんな、先生を慰めてくれてありがとう。動画を見てるみんなもこれから私素敵な声ができると思うかしら。素敵な声ができるよと思ってくれた人はグッドボタンを押してくれると嬉しいわ。さあみんな、夕日に向かって走りましょう。バービパーチ先生、動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリー。遊ぶ部の画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリ。そう、 YouTube のボタンをポチッと押すメリよ。そうすると遊ぶ部の楽しい動画が毎日2本も見れちゃうんだよね。シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録して遊ぶ部の動画いっぱい見る。
そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチすると、アソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これからも